雪国出身のイケメン犬、シベリアンハスキー。シベリアンハスキーは、名前の通りシベリア原産の犬種。シベリアンハスキーは、シベリアの極寒の環境でソリを引いて生活していた。シベリアンハスキーは、暑さに弱いため日本の夏はとても苦手。シベリアンハスキーの目が青いのは、日光の照射が少ない地域で生活していたため。シベリアンハスキーは社交的でフレンドリー。ただし社交的すぎてあまり番犬に向かない一面もある。シベリアンハスキーは、体毛の色の違いで雰囲気がとても変わるのも魅力の一つ。